宮崎はこの年の東西対抗で大阪府警の強豪石田俊也と対戦。大会一の好カードとして注目された。この当時の宮崎は初期の脚力に頼った技だけではなく
多彩な技も繰り出すようになっている。ただいまの対戦は東軍宮崎選手が勝ちました。